夏はいつもと違った。なぜいつもと違うことに気がつかなかったんだろう。俺は太陽に当たることのできない弟のために生きていた。あの人に出会うまでは。今の自分に満足してますか？どうしたんですか急に。後悔とかないですか？ダメですよ、そんな悲劇のヒロインになってちゃ。世間に背を向けて日陰で生きていくつもり？明日がないかもしれないのに、明日のために俺たちは生きてるんだよ。指一歩触れさせんぞ。兄ちゃん、ジェリーフィッシュ、幸せの涙をください。